じゃあ次、問2番いこうか。問2番、下のグラフは2人が昼食をとった後、太郎さんが C 地点を出発してから A 地点に到着するまでの、こうね、ご飯を食べた後、帰るような形になるかな。するまでの時間とその時の A 地点までの道のりとの関係を、太郎さんと花子さんについてそれぞれ表したものである。ただし花子さんのグラフは途中までしか表されていない。後の1に答えなさい。グラフの問題だよね。横軸のところに分、それから縦軸のところにメートル道のりっていうふうにしていってるので、グラフは必ずね、横に x、縦に y っていうふうに与えてやりましょうか。で、太郎さんは C 地点から A 地点までは休憩することなく分速60メートルで歩いたっていうふうになっていってますので、6000メートルの距離を1分につき60メートル、6000割る60っていうのをしてやるとちょうど100になっていきますので、そうですね、100分のところで、0分からスタートしていって、100分のところでちょうどね、家にたどり着いた、家じゃなくて A 地点か、A 地点にたどり着いたという形になっていっています。で、それに対して花子さんはいろんな条件があるんですよね。途中で最初遅れて出発したとか、それから休憩を取るとか、歩く速さもいろいろ変えていってます。変えていってるんだけども、こういうところあったよね。2人は同時に A 地点に到着したっていうふうになってるから、全体としてかかった時間はやっぱり100分。花子さんが途中で休憩していろいろ角度を変えながら行くんだけども、最終的にはここにたどり着くっていうふうに思っていってください。じゃあ、括弧1番、花子さんのグラフの続きを回答用紙のグラフに書き完成させなさいと。続きなので、ちょっとグラフがどこまで書いてあるか読み取らないといけないと思っていってください。花子さんは太郎さんより10分遅れて出発しっていうふうに書いてありますけども、ちょうどここのところで、1メモリ5、10っていうふうに1メモリ5分になっていってるので、5分分距離進んでないよね。で、止まっていっている、遅れて出発してるってことは、これはずっと6000メートルのままで止まっていっているっていう形になっていってるので、この10分遅れてとかね、それから15分休憩をとってとか20分休憩をとってっていう時には距離は進まない。グラフは横に伸びていって時間だけ過ぎていくっていう形になると思っていってください。で、10分遅れて休憩して、それから分速 100m で20分歩いたと、ね、100×20 というのをしてやると、2000m 歩いたっていう形になっていきます。6000m のところから 2000m 引いてやるとちょうど4000m と、ちょっとここ線引いたところか、4000m っていうふうになっていきます。4000m ちょうど止まってるよね。で、それから、時間も20分っていうふうに言ってるので、5分、10分、15分、20分、確かに、20分歩いて、2000m で残り 4000m というところまで来てます。じゃあ続きなので、グラフはこの2行目、それから3行目を書いてあるという形になっていきます。2行目、15分間の休憩を取ったっていうふうに言っていってるので、数えていきましょうか。5分、10分、15分と。休憩を取っていってる間は距離は進まないという形になっていくから、こうだよね。ここまでは真横に、グラフが伸びていくと思っていってください。その後で、分速 120m で25分歩いたと。ちょっと検索が必要になってくるかな。120×25 ですけども、これもね、さっきのこれと同じように、上の方を割る2、60、それから下の25っていうのをかける2、50ってしてやって、60×50 で計算していった方が早いです。6×5 は30で、それから0があと2つっていうふうなので、合計0、3つね、3、0、0、0、3000m 歩いたっていう形になるんだと思っていてください。
分速 120m で25分間歩くと 3000m、そうすると 4000m から 3000m 引いてあるので 1000m のところまでで、かかった時間が25分っていうふうに言ってますので25分数えていきます。ここからスタートしていて5分、10分、15分、20分、25分で、1000m というところになっていきますのでピッとグラフを見ていってここなのかな。だから15分の休憩を取っていった後で、残り 1000m のところまで、25分かけて歩いていったという形になるなと思ってください。じゃあこれを進んでやります。これで2行目おしまいで、最後3行目、20分の休憩を取るっていうふうに言っているのでまた数えていこうか。5分、10分、15分、20分。これだね。で、残りの距離を分速 100m で10分歩いたと、ね、ちょうど 1000m 残ってたんですけども、100×10 っていうのをしてやるとちょうど1000っていうふうになっていきますから、10分で 1000m 歩きましたと。はい、これでグラフは完成になっていきます。確かに一番最初のところで線引っ張ったみたいなの同時に A 地点に到着した後ね、太郎さんと花子さん100分かけていって、C 地点の 6000m から、A 地点の残りのね、6000m を歩いていった、100分で 6000m 歩いていったっていう形のグラフになっていきます。